外だとすぐ。もいくらも醤油つけないで食べてみてください。はい、美味しそう。あれ味噌あるよね。あるね。カラスとなんか生ダコ炭火焼き。すごいね。これは室蘭焼き鳥。豚だよね。すごいね。全部これ本当だ。ね、誰も食べようなんて人いないってこんなに生えてると。そうだね。人んちの鯉のぼりと山。なんか100人に1人のラッキーワン賞が当たりました。すごい。ラッキー。すごい。めちゃくちゃでかい。オーダーがめっちゃでかい。